ザ・ワンピースの監督を務めさせていただいております、小飯塚正史です。よろしくお願いします。確かもう30年ぐらい前になってしまうんですけど、高校生の頃だったと思います。当時少年ジャンプすごい盛り上がっている中で、それを突き破るような新しい作品が始まったっていうのを覚えております。未知のワクワク感ですよね。それをルフィが持って大海原に出るっていうのと同じような気持ちで、この後どうなるんだろうっていう思いが毎週毎週押し寄せてくるようなワクワクがあったのを覚えています。世界中の子どもたちに向けて、僕が高校生の頃に感じたのと同じように追体験してもらえると嬉しいなと思っていて、自分自身やっぱり毎回毎回新しいエピソード、新しい絵を作るたびに感動したいっていう思いを持って作るように心がけて向き合うことにしました。今一度最初から新しいワンピースを見てもらいたいっていう思いを大事に作っています。時代を超えた普遍性みたいなものがこの作品にはあると思っているんで、主人公のルフィの思いだったりとか、巻き起こるドラマ、美しい絵だったり、何度も見返したいと思う映像、そして音楽、そのまま丁寧に映像に落とし込むっていうことをやっています。小田先生がどういう思いでこのキャラクターを描いているのか、いろんなスケッチをすることによって、まずは我々なりのワンピースのキャラクターをあぶり出していこうという形で、総合的な絵作り、色使いだったりとか、あとはセットアップを改めて見直す。そして今回は力強い女性のスタッフもいるので、美術設定に起こす前に、まずはこの壁紙は、このテーブルは、この食器はどういう好みで、また誰が用意したものなのかっていうのを女性の目線でスケッチを起こす。そういった深掘りをまず序盤にしていきました。まず作品の最初に向き合う時にドラマが面白いのは大前提なんですけど、海洋冒険活劇としてエントリーするのがやはり海賊王を目指す作品としては最も適切だろうと思ったっていうところから、海が雄大に描かなくてはならないという思いで取り掛かりました。ルフィが見る海っていうのは全てワクワクが止まらないような未知の世界だと思うので、今回は海の雄大さ、壮大さをまずは絵でいうイメージボードと同じようにルックの作成、それを結構長い期間準備をしてアイディア出しを 3D チームを交えて進めていきました。音楽は林裕樹さんという方に今回お願いしていて、出会いであったりとか新しい発見、そういったルフィの心情にのっとった曲をお願いしているっていうのが一番大きい根っこにあります。雄大な海に漕ぎ出すルフィの気持ちを体現するような音楽をまさに林さんが作ってくれているんだなと感じています。今回300分にわたる尺感の作品になってしまいましたけど、これは本当はもうちょっと短い予定だったんですけど、ちょっと私の好きが入りすぎてしまって、どんどん伸びていってしまったという経緯がありますので、いろんな人と協議の上ちょっと尺をですね増やさせてもらったという経緯があります。ルフィが大海原に漕ぎ出すシーンですね。今回の最も力を入れて素晴らしい出来になっているシーンだと思います。田中さんの芝居もルフィの思いを体現された芝居をしていただきましたし、作画のチームもそれに応えた素晴らしいシーンになっていると思います。僕らはとにかく小田先生が作った漫画の面白いワンピースという作品を全力でアニメ化するっていうことしか考えてないですよね。声優さんたちも非常に気持ちの入った素晴らしい演技をしていただいたので、作画チームもそれに負けないようにいいフィルムを作れるように頑張りたいと思っています。120% の力を常に出してもらっているなと思っています。現在、スタッフ一同心を込めて鋭意制作中です。2027年2月までお楽しみに。